どうも皆さんこんにちは、中山です。今回紹介するのはイカしたイヤホン。じゃん。タオトロニクスのサウンドリバティ88っていうものです。最近発売されたタオトロニクスさんの完全ワイヤレスイヤホンですね。今回タオトロニクスさんからこのサウンドリバティ88を提供いただきましたのでレビューしていきます。それじゃあいきましょう。最大の特徴はオープンエアなこと。先ほど導入のところでもお見せした通り、カナル型のイヤホンじゃなくてオープンエア型、つまり耳を塞がないようなデザインになっています。言っちゃえばアップルの AirPods みたいな、そういったイヤホンになっています。でこのオープンエア何がいいかっていうと、つけ心地。カナル型のイヤホンって耳に押し込んで入れるんですけれども、このオープンエア型のイヤホンはもう耳にそのままスポッて入れるだけ。アップルのイヤホン使ったことある方は分かると思います。あの感覚です。なんで気軽にケースから出してすぐに耳にカポって入れられるんですね。グリグリって押し込んだりする必要がないので、すごい軽やかな装着感を実現することができます。この気軽に取り外しできるっていうのが最大の特徴です。気軽に装着できるだけじゃないです。外の音がすっごいよく聞こえるんですね。なので例えばイヤホンをつけたまま他の人と会話できたり、なんか外に出かけた時も店員さんの声がよく聞こえたり、例えば電車のアナウンスがよく聞こえたり、そういった感じで外の音をそのまま拾うことができるっていうのもいいところになっています。でもう一つ特徴、皆さん見えますかね、このイヤホン。ここに近接センサーがついてるんですよ、この丸いやつ。この近接センサーのおかげで耳に装着しているかどうかっていうのが分かるんですよ。この脱着認識機能っていうのがかなり優秀。例えば今音楽流れているとしましょう。で聞くのをやめたいなって思ったら、これするだけで音楽が止まります。すごいですよね、これめちゃめちゃ便利ですよ。で今音楽が一時停止していること、でまたつけると音楽がまた鳴り始めます。こんな感じで脱着認識機能がついているっていうのがこのイヤホンの最大の特徴です。この辺の性能は Apple の AirPods も同じ機能がついているんですけれども、なんとそれ以上にすごいのが価格。定価で7599円だったかな、 Apple の AirPods の半額以下。めちゃめちゃお買い得じゃないですか。っていうのがこのタオトロニクスのサウンドリバティ88っていう完全ワイヤレスイヤホンになっています。でイヤホンといえばやっぱり音質なんですけれども、これもかなりいいです。私あんまり音質には詳しくないんで何とも言えないんですけれども、なんだろうな、なんかクリアにはっきりと聞こえてくるんですよ。オープンエア型の特徴なんでしょうかね、なんか音がこもることがなくてはっきりシャキシャキと聞こえるといったような印象です。どんな音楽にでも合うんじゃないかなという気がしますね。ちなみにイヤホン本体だけじゃなくて、こういった USB to USB-C のケーブルがついています。このなかなか短くてね、きしめん状になってるんですよ。珍しいですよね。これ絶対絡まらないんでいいと思います。もちろん欠点っぽい欠点もあります。まずはバッテリー持ちが悪いですね。私はなんか BGM 代わりに1日2から3時間ぐらい使ったんですけど、2日ぐらいしかバッテリー持ちません。なんで1日 4,5 時間使うようなヘビーユーザーだと1日持つか持たないかぐらいだと思います。もちろんケース使えば全然充電は回復するんですけれども、このケースもなかなかバッテリーは少ないかなって思います。こんな感じでインジゲーターが4つついてるんですけど、今2つしかついてないんですけどね、なんか1回満充電したら半分以下になっちゃうみたいな感じでした。丸1日持つっちゃ持つんで、途中で電池が切れて使えなくなるみたいなことはないんですけれども、スマートフォンと同じ毎日充電しなきゃいけないデバイスになっています。あと良くないところ2つ目はやっぱりオープンエアであることですよね。先ほど言ったようにオープンエアだとつけ心地がすごい良くて、外の音もクリアに拾ってくれるんですね。で音もはっきりシャキシャキしたような音になるんですけれども、その外の音が聞こえるっていうのがあだになってくるんですよ。外行くと結構意外と雑音が多くて、音量を上げないと音楽が聞こえなくなるっていうことが多々あります。で音量を上げすぎるとまた音漏れしちゃうんですよ。ちゃんと耳の中に入ってないんで、これ例えば通勤で使いたいとか、車内の電車のきしむ音とか全然拾っちゃうんで、そういう時にはちょっと不向きかもしれないなっていう感じがします。これ一番タオトロニクスさんに言いたいことなんですけれども、このうどん型にした意味ってそんなありますかねっていうのが一つ。これがイヤホン本体なんですけども、完全にAirPods みたいな感じですよね。ここのうどんのところの意味がちょっとよくわかんないんですよ私。
うどんにする意味って、あのアップルの AirPods を見た限り、あのまず一つがここが充電、一番底が充電端子になってて、充電ケースにこうやって刺せる感じですよね、 AirPods って。それだからその充電端子が肌に触れないっていうのがいいところの一つだと思うんですけど、こいつ充電端子ここなんですよ、茎の部分で。もう一つがこのうどんの部分であの操作ができるってことですね。このほとんどの完全ワイヤレスイヤホンってこのイヤホンのところをタップして操作することになって、耳に直接ガンってくるんですよ、タップすると。なんですけど、うどんの部分を操作することでそれがなんか軽減されるんですけれども、こいつあれなんですよ、ここ上の方のここをタップするタイプなんですね。で3つ目、あのこれだけはちょっと意味はあると思うんですけれども、マイクですね。マイクが口の方に近くなってちゃんと声をクリアに拾ってくれるっていうのが3つ目の特徴で、まあ、このタオトロニクスのサウンドリバティ88はここにマイクがついてるんで、まあ、それはできているんですけれども、他の2つができていない。なんで私が以前にレビューしたイヤホンがちゃんとこのうどん状じゃなくて、あのイヤホン本体にしかマイクついてないけれども、それでもちゃんとマイクで音を拾ってくれたんで、なんかうどん状にする意味ってあったのかなっていうふうに思ったのが一つです。特にタップ操作がすごい嫌で、タップ操作ってさっき言ったように直接耳にガンって当たってノイズになっちゃうっていうのもあるんですけど、なかなかうまく認識してくれないってことがあるんですね。まあ、このサウンドリバティ88っていうのは再生停止が、まあ、こうやって取るっていうのもできるんですけど、普通に操作でやりたいときはダブルタップで、音量アップダウンは3秒間以上長押しでどんどん音が大きくなってくっていう、で次の曲へ進むとか戻るとかは3回タップなんですね。ワンタップで反応するっていうのがないので、間違って触って動くっていうことがないんですけれども、あ、なんか髪の毛が長い人とかちょっと操作しづらかったりするじゃないですか、とかなんか汗で手が濡れていると反応がちょっとしにくくなるみたいなこともあって、まあ、かなりこれ反応いい方なんですけれどもね、せっかくだったらこのうどんの部分で操作できるようにしてほしかったなっていうのがやっぱりあります。まあ、なんか特許の関係上でできないのかもしれないですけどね。というわけで以上、タオトロニクスのサウンドリバティ88っていう完全ワイヤレスイヤホンでした。いろいろ文句も言ったんですけど、かなりおすすめのイヤホンです。このオープンエアで簡単につけられるっていうのが本当に快適で、一番気軽につけられるイヤホンですね、私が持ってるイヤホンの中で。外の音もしっかり取り込んでくれるんで、なんだろうな、なんかどこでも BGM が流せるみたいな。家の中だったら、まあ、スピーカーにして BGM 流すのもいいんですけれども、これも気軽に耳につけられて、しかも全然疲れないんですね、オープンエアなんで耳を圧迫しないので全然疲れない。でなんか他の家族とか、あと普通に外歩いている時とかに、なんか自分だけの音を鳴らすことができるって、まさに自分専用の BGM イヤホンだと思います。特に今あの新型コロナウイルスの影響でステイホームが続いているじゃないですか。なかなか外に出かける機会もないので、雑音が少ない家っていう環境で自分だけの BGM を流すっていうのには最高のイヤホンだと思います。このつけ心地がいいっていうのが本当にいいんですよね。今一番使ってるイヤホンです。あとね、これ本当は良くないんですけど、例えばウェブ会議するとき、外の音も拾ってくれるっていう特徴を生かして、パソコンのスピーカーでウェブ会議をする。で自分はこのイヤホンしていて、パソコンとはつながってなくてスマートフォンとつなげて、そこでなんかあの自分の好きな BGM を流すみたいな。でなんか下に顔でウェブ会議に出てるけど、めちゃめちゃ実は音楽聴いてるよみたいなこともできるっちゃできるんですよね。なんかそういった使い方ダメですけどね、そういった使い方もできるんで、まあ、なんかアイデア次第ではいろんなことができるイヤホンだと思います。このタオトロニクスのサウンドリバティ88、定価は7599円なんですけど、今は期間限定で1000円オフクーポンが Amazon で配られています。あとは私のリスナーさんのために 10% オフクーポンを用意していただきました。今日から3日間有効です。なんでだいたい6000円ぐらいで手に入ります。興味ある方はぜひ見てみてください。このオープンエアのイヤホンなかなかいいですよ。 AirPods よりもすごい安いですしね。というわけで今日の動画はここまで。この動画参考になりましたら高評価ボタン、そしてチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。あとは Twitter、Instagram もやっていますので、そちらも概要欄に URL があるんでフォローよろしくお願いします。じゃあまた次回の動画で会いましょう。バイバーイ。